9試合アマチュア MMA クラス A マッチフライ級 56.7 キロ3分2ラウンドを行います。青コーナーブレーブ所属長谷川ライク、赤コーナー R ブラッド所属太田裕樹、3分2ラウンドファーストラウンドファイト、さあ始まりました19試合の試合前これでプラスエンジンです。さあ今年のトランクスの大谷選手38歳、一方水色のトランクス長谷川大輝選手なんと16歳、その大谷さん20歳となっておりますが、さあ36歳の太田選手がバックを取っている。さあ相手が倒していけるか、さあバック回転から狙っていくぞ。さあ20歳差をものともせず太田選手が積極的にさあ相手を振りました。さあ首を狙っている。さあ打ち合う、さあ長谷川選手、さあ太田選手のことを打ち上げた。さあどこからどういくか、太田選手はちょっと足がついていない状態ですが、ただし背面からなのでいろんな攻撃が仕掛けられます。さあ一方の長谷川選手、さあ太田選手のことを、空中に持ち上げております。さあそしてこのサイドでの攻防、じりじりと太田選手が後ろに、ここはベテランの味が出ました。しかも時間は1ラウンド1分24秒。さあ持ち上がりながらも背面からチョークスリープを仕掛けてきました。さあ勝利を収めました太田裕樹選手にはテックナット東京キャップをプレゼントいたします。太田選手ね、4時の7などで攻撃で明日の朝食はテグナットですね。テグナットでもセカンドで召し上がっていただきましょう。さあ素晴らしい試合をしてくれました長谷川大輝選手、まだ16歳ですからね。さあこれからも戦い、そしてこのレジリエンス先生に参戦してほしいです。若い長谷川選手に対して冷静なスナイパーのようなスリーパーで最後見事な勝利おめでとうございました。ありがとうございます。相手の印象いかがでございました。若かったんでスピードがある選手かなと思ってたんで、ちょっとスピードを出される前に抑え込もうと思ってました。結構宙に浮いた状態でこう後ろに乗ってました。あの時は冷静に対応はできてたでしょうか。そうですね、周りの声もよく聞こえてるんで、ちょっと冷静に。そこはありがとうございます。次戦に対しての抱負をお話しいただいていいですか。またちょっと格闘技続けて次回も出れたら頑張ります。ありがとうございます。またぜひともナイスファイトをよろしくお願いします。おめでとうございました。ありがとうございます。